春風に吹かれて吹き出し笑う花に酔いしれる。はい、どうも、テケテケです。はい、とつで、今回新しくガチャに並んだ MRO 奇人見ていきたいと思いますが、いや、このアングルいいですね。お美しい。はい、奇人ちゃん、UR1000 から数年ぶりに MR アバターになって帰ってきました。いや、もうこのセクシーさったらないですね。いや、もうこの色使いとか背景とか含めて、かなり立ち絵好きですね、奇人ちゃん。昨日の更新情報では部屋の中でね、楽器弾いてると思ったんですが、多分旅館街か飲み屋街か、その間にかかってるこの川で船流しながら演奏してるんですね。いや、中国とかだと実際こういうのあるんですかね。めちゃくちゃ風情あっていいですよね。日本の温泉街とかでもちょっとやってほしいですよね、こういうの。まあよく駅前とかでストリートパフォーマンスで歌ってる人とか楽器演奏してる人いますけど、こういうちょっと狭めの川でやるのいいですよね。まあちょっと場所の権限とか取るのに手続きとか必要かもしれませんが、まあそういうことができるのか、ちょっとストリートでやったことある方ぜひ教えてください。いや、かなり立ち絵好きです、これは。こ、太ももに座って弾いてくる？いいよ、どこにいても美しいメロディーを弾けるから。あと今更ですが、声も好きなタイプでした。もう、メロディーより服の方が気になるの？だったら真面目に聞いてもらうために服なんて脱いじゃうよ。もっと聞いてもらえないと思うよ、それは。そんなことしたら、はい、もうだいぶ音楽一筋の天然な子なのか、めちゃくちゃあざといのか、どっちかですね、これは。さて、おつでスキル見に行きますか。さあ、奇人ちゃんに関してはアクティブスキル見ていく前に、まずはパッシブスキル見ていきたいと思いますが、まず出陣時4ターンの混雑状態に入って、 HP 吸収 20% かける混雑の単数、攻撃力は 30% かける混雑の単数増加ということで、まあ、ここの数字なんかは虹の頃から変わりませんね。まあ、ちょっと虹の頃から強すぎたんで、これ以上強くできなかったんでしょうね。で、混雑の単数っていうのは、場内の生存者が1名減少するたびにプラス1ターンされて最大10ターンまでと、敵味方関係なく副将が撃破されるたびに奇人の混雑の単数が上がっていって、まあ、攻撃力だったり HP 吸収量が、はい、こんな感じで増えていくと。まあ最大10ターンまでいった場合、攻撃力 300% 増加の HP 吸収 200% 増加と。まあなんで攻撃力に関しては4倍になると思ってもらえれば OK です。まあこの4倍ブーストが火力上がりすぎるんですよね。まあただ逆にそれを逆手に取られて、攻撃力が爆上がりしてる奇人に対して、攻撃力が高い相手をターゲットにして攻撃する、例えば風魔のホタちゃんだとか、あとは直江兼継なんかが攻撃力高い相手に対してめまい狙ってくるんで、足止めの対象になりやすかったりと。まああとは茨城童子だとか慶華なんていうキャラクターが攻撃力が高い相手の聖護バフ剥がしに来たりするので、まあ奇人の得意な残影なんかが狙い撃ちで、まあ慶華や茨城童子なんかには剥がされてしまうと。まあ慶華と茨城童子使ってるプレイヤーさんあんまり多くないんで、狙い撃ちの聖護バフ剥がしに関しては少し安心ですが、はい、そんな感じで、まあ攻撃力高いのを逆手に取られる場合があったり、まああとは同じく直江兼継を敵じゃなくて味方にいる場合、攻撃力が高い相手に援護を直江兼継つけてくれますが、まあ奇人を主力じゃなくて準主力とかで使ってる場合、主力に援護をつけたいのに、奇人の攻撃力が爆上がりしてるせいで、奇人に直江兼継の援護が行ってしまうだとか、まあ、ちょっとしたコンボのズレなんかの原因にもなってしまうので、まあ、ちょっと扱い注意なところはありますが、基本いいところしかありませんね、この混雑に関しては。はい、でさらにこのパッシブスキルでは、奇人自身が敵に撃破された場合、敵6名に対して自身最大攻撃力 60% プラス自身敏捷値かける混雑の残り単数のダメージを与えることができると。一つで死亡時反撃で全体攻撃を敵陣に対して防御無視でぶつけることができるキャラクターになってます。で、まあ、今回 MR 暴化したことで、今まで敏捷値ベース防御無視攻撃だけだったのが、攻撃力ベース防御無視攻撃も乗せられるようになったってことで、いや、これめちゃくちゃでかいですね。しかも攻撃力といっても最大攻撃力をベースにした防御無視攻撃になるので、まあ副将の攻撃力っていうのはこんな感じで、最小と最大でダメージ大きく変わっており、まあ本来であればこの間を数字がたゆたう形になるんですが、はい、奇人の攻撃力ベース防御無視攻撃に関しては最大攻撃力を必ず参照してくれるので、まあより高い方のダメージを常に出してくれると。で、しかも攻撃力ベース防御無視攻撃に関しては、はい、混雑4ターンの時の奇人の死亡時反撃が32万5000だったのに対して、はい、混雑5ターンの時の奇人の反撃が392万1000となっており、この奇人の敏捷値が31万4345なんですが、はい、先ほどのダメージ混雑1ターン変わってるだけでだいたい60万ぐらいダメージ増えていたので、はい、敏捷値ダメージの他にしっかり攻撃力ベース防御無視攻撃のダメージの方も奇人の混雑の単数が上がったことでプラス 30% されており、しっかり死亡時反撃の 60% のダメージの火力を底上げしていることがわかると思います。まあ、ちょっと奇人敏捷値ベース防御無視攻撃と攻撃力ベース防御無視攻撃スキ
キル1とスキル2でもやっていくので、また後でスキル2に入った段階でこのパッシブの防御虫攻撃も含めて他の副将ちゃんたちと比較していきますが、まあ、特に攻撃力ベース防御虫攻撃が混雑10ターンになった場合に死亡時反撃で飛ばした時の威力が半端なく強いので、後でグラフで一緒に見ていきましょう。はい、ちなみにこれこんな感じで噴気が乗ってる状態で落ちた時のダメージ70万と、はい、噴気が乗ってない状態で落ちた時のダメージ見てもらうと、はい、62万とダメージが違うことから、死亡直前についてたバフで攻撃力がアップしてる場合なんかも混雑による最大攻撃力の防御虫攻撃の威力は上がると。まあ結構攻撃力が高い味方にバフをつけるコキビの暴走だとかダッキの蓄力とか、まあ、そういったものが大きい陣に行きやすいので、まあ、それを逆手にとって強大な攻撃力ベース防御虫攻撃を死亡時に反撃でぶつけるというようなコンボが今回 MR アバカして作れるようになりました。いやこれだいぶ強力ですよ。はい、ちなみに大きい陣の、はい、死亡時反撃虹の時代はこのリコみたいなスキル1打ってる間は死亡しないキャラクターなんかも撃破できたんですが、はい、しっかり MR アバになってもこの死亡時反撃でリコスキル1不死状態のはずなんですが落とすことができていることから、まあ、相変わらずこの因縁の不死状態をすり抜けて撃破してしまう挙動は健在のようですね。はい、あと死亡時反撃の特徴として今本田忠勝が木立て状態、ダメージ 60% カットできる状態で、コーソンさんも援護状態で同じく 60% カットができて、ランスロット威爆9ターンで 90% ダメージカットができるというような状態で大きい陣が死亡すると、はい、こんな感じで何もついてないテーフと佐々木小次郎には980万のダメージが出せており、忠勝とコーソンさんには 60% 減の390万のダメージ、威爆のランスロットには80万のダメージと、テーフや卑弥呼の死亡時反撃と違ってこういったダメージカット系のバフだったり特殊状態なんかの影響を受けて火力が落ちてしまうっていうのも大きい陣の死亡時反撃の特徴になってますので、まあ実際の戦闘においてはテーフの天然ボケなんかに比べてダメージは通しづらいのかなというところはありますね。はい、まあここら辺も含めて明日奥義なんかを解放しまくってる廃課金のサーバーではなくて、ある程度現実的な奥義の解放具合のサーバーで実際の対人戦映像でこの死亡時反撃がどのぐらいの活躍をしてくれるのか映像でお見せしたいと思います。はい、ちなみにその他には例えば昭王の影光なんかもすり抜けることはできずマイナス1と出てダメージカットされてしまったり、はい、あと敵陣が祝福状態、まあ、チョコメちゃんの祝福なんかがばらまかれている場合も、はい、同じく祝福を消費することで大きい陣の死亡時反撃をカットすることができると。はい、あとさっきの影光で昭王がカットしているその下のチョコメちゃんのダメージ870万と少しだけダメージの大きさちっちゃくなっていると思いますが、はい、これはチョコメちゃんが神髄共鳴スキルで攻撃力ベース防御虫攻撃に対するダメージカット機能を持っているので、このことから神髄共鳴スキルでも大きい陣の死亡時反撃はある程度カットすることができるということもわかります。そしてまあ MR アバカして攻撃力ベース防御虫攻撃が乗っかって威力としてはもうかなり強くなったんですが、相変わらず受ける側としては援護とかダメージカット系のさばきができるので、まあそこら辺実戦でどうかっていうところ明日映像でお届けしていくので楽しみにしていてください。さあその上でアクティブスキル見ていきますか。はい、まずスキル1では HP パーセンテージが高い敵に対して 720% プラス敏捷値かける8倍の7回攻撃と、はい、ことでまず敏捷値ベース防御虫攻撃が乗っかって、さらにですね今回同じ敵を再度攻撃する場合さらに自身最大攻撃力 60% のダメージが加算されると、はい、いうことで攻撃力ベース防御虫攻撃も条件付きですが乗っかるようになりました。まあ、同じ敵を再度攻撃する際なんで、例えば敵が1体だった場合にはこの7回攻撃中2発目の攻撃から残り7回まで全てに最大攻撃力 60% の防御虫攻撃が乗っかると、でその後残り HP パーセンテージが最も高い敵4名に対して範囲攻撃を行っていくということで、まあ、ここにも敏捷値だったり攻撃力ベース防御虫攻撃は乗っかるので、はい、1体に対してこの範囲攻撃も含めれば最大8回攻撃をぶつけることができると、はい、これもスキル2に入ったタイミングで後でグラフで見ていきますがものすごい威力になります。まあ、こちらも攻撃力じゃなくて最大攻撃力を参照しているので、それも相まってめちゃくちゃ強くなりますね。また火力については後でスキル2のタイミングでまとめて話しましょう。はい、でさらに全ての攻撃が終わった後4ターンの間大きい陣が生後残影状態に入って回避率が 50% から 100% 増加しますと、このパーセントの推移に関しては混雑の単数が多いほど回避率が高くなるということで、まあ、おそらく混雑の単数が1ターン多いごとに 5% ずつこの 50% から増加していって、混雑10ターンだと 50% プラスされて 100% の回避率になるということで、まあ、今の MR キャラクターの中で回避率トップのものを作り出せるキャラクターになってます。で生後残影っていうのはダメージカット機能もついてて、初回は 40% のダメージカット量なんですが、回避に成功するたびに 5% ずつダメージカット量が増えていって、最大 40% プラスされて 80% のダメージカット機能にまで進化させることができるので、まあ、その回避を他の生後残影キャラクターより生み出しやすいのがこの大きい陣になっており、まあ、普通の生後残影よりかなり性能の高い生後残影キャラクターであるというところが、まあ、他の生後残影キャラクターとの耐久の違い見せつけてくれるんじゃないかなと、はい、これも明日また実際の対人戦映像でレベル差マウント取られちゃってる格上相手だったり同格格下相手なんかでそれぞれどのぐらい避けてくれるかなんかもね一緒に映像で見ていけたらと思いますが、まあ、ただ注意が必要なのはこの回避率に関しては 100% にもし慣れたとしてもどうやら 10% ぐらいの確率で攻撃は食らってしまうみたいです。なんで 100% になったから全段避けられるっていうわけではなくて、最低でも 10% の命中はされてしまうっていうような救済措置が攻撃側にあるということが運営さんから明言されており、
ており、はい、完全に避け切ることは 100% にしてもできないってところは注意が必要ですね。はい、ちなみに今回もみゆきさんの大鬼神とこちらの俵トータで戦わせてみましたが、大体同じぐらいの戦力で、はい、大鬼神が残影化スキル1で入って、まあ、俵トータもう厳然すでに何回も消費されてますね。まあ、スキル1の威力の強さがわかると思いますが、はい、攻撃ミスりまくって、で、大鬼神のスキル2でもう落ちちゃうという感じで、はい、なんと同格の俵トータ倒すぐらいの力は普通に持っているということで、だいぶ強いです。まあ、ただし、俵トータに先手取られて残影化する前に殴られてしまうと、まあ、普通に脆いキャラクターなんで、まあ、簡単に落ちてしまうということで、まあ、あくまで残影状態に入りさえすれば、耐久としてはなかなか強くなりますが、残影入る前に殴られたらめちゃくちゃ弱いというところは覚えておいてください。はい、同様に残影剥がすことができる、まあ、今強いと言われているモルドレッドなんかの攻撃なんかでも、はい、こんな感じで受けて残影剥がされると余裕で落ちてしまうので、まあ、あとは、はい、今一番強いと言われている利子なんかにも、まあ、スキル1の燃焼に関しては避けてしまえばつけられないので、はい、こんな感じで最後燃焼を避けて、はい、燃焼にも封印にもならなかったので、まあ、そういう意味では利子の抗議の発動なんかをちょっとだけですが邪魔できるキャラクター、まあ、なんですが、まあ、利子に関してはスキル2で敵が燃焼状態じゃなかった場合には生後バフを剥がすというような動きもしてくるので、まあ、結局剥がされて、はい、殴られたらひとたまりもないので利子にはやっぱり勝てませんね。まあ、利子やモルドレッドには勝つの難しいですね。ちょっとこれ配下金同士の戦いになるので、明日もうちょっと現実的な対人戦の映像、対マン戦なんかも含めてお届けしていきたいと思います。はい、あとスキル1のちょっとした残念なポイントとしては、まあ、HP パーセンテージが高い相手を狙うので連撃なんですが、こんな感じで攻撃が散っていってしまうってとこですね。はい、なんで敵が一体だったら集中攻撃でガンガン攻めに行けるんですが、これもHP が高い相手を狙う系の連撃キャラクターにはよくあるんですが、大鬼神も注意が必要なところですね。大鬼神も火力分散してしまうんで注意が必要なところですね。はい、そしてスキル2ですね。スキル2の方は HP パーセンテージが低い敵に対して 720% と敏捷値かける10倍の防御無視攻撃の5回連続攻撃を仕掛けに行きます。虹の頃から敏捷値ベース防御無視攻撃がデフォルトで追加されるようになり、こちらも火力めちゃくちゃ強くなりましたね。はい、それだけでなく5回攻撃をし終わった後、自分が整合状態の場合、残り HP パーセンテージが最も低い敵に対して5回さらに追加攻撃をして、毎回自身最大攻撃力 50% の防御無視攻撃ダメージをぶつけることができるということで、はい、スキル2にもなんと攻撃力ベース防御無視攻撃乗せることができる形となりました。いや、これめちゃくちゃ強力ですね。はい、もちろんこの攻撃力ベース防御無視攻撃も混雑によって攻撃力が最大4倍まで上がるので、それに合わせて火力上がっていくし、まあ、スキル2で攻撃力ベース防御無視攻撃ができるキャラクターっていうのは応援なんかで出た後、その後小機微とか超光明小王なんかで蓄力とか祝福とか暴走なんかをつけてあげれば、スキル2までの間に火力アップさせることができるので、まあ、莫大な威力の攻撃力ベース防御無視攻撃も作ることができると。で、大鬼神残影に隠れてるんで、結構超光明ちゃんの祝福なんかも避ければ壊れずに保持することがしやすいので、まあ、他の副将ちゃんより祝福なんかを保持しやすいっていうようなメリットもありますね。まあ、特にバリアなんかもつけてれば祝福なんかもかなり残しやすいかなということで、まあ、ただスキル2に攻撃力ベース防御無視攻撃があるだけでなく、それを祝福なんかも保持しやすいというような扱いやすさもあるんですよね。で、しかもこのスキル2に関しても攻撃力ではなくて最大攻撃力を参照した防御無視攻撃になるので、まあ、見た目の 50% より強いと。はい、ただし一つこの大鬼神の魅力として残念だったところとして、これ大鬼神スキル2では攻撃前自分の混雑状態が5ターン以上だった場合にはスキル2が必中になるということで、まあ、戦役なんかで攻撃が必ず当たるっていうのはめちゃくちゃ大きなアドバンテージになるんですが、はい、残念ながらちょっと見てみたんですが、はい、大鬼神のスキル2ですね、はい、最初の5回攻撃終わった後、はい、ここから追加の5回攻撃になるんですが、今まで1600万のダメージが出てたのがいきなり463万とダメージが落ちて、はい、そのダメージで固定でずっとダメージがクリティカル出た場合出ていると。で、この時大鬼神混雑4ターンですが、はい、この大鬼神最大攻撃力が156万6605で物理会心ダメージが 269% となっており、これ計算してみると分かるんですが、さっきのスキル2の追加の途中からやる5回攻撃に関しては攻撃力ベース防御無視攻撃のみのダメージとなっており、はい、本当に残念なんですが、この5回の追加攻撃の部分には 720% の物理ダメージが乗っからないんですね。まあ、これ対人戦なんかではそれでも全然火力としては問題なく超強いんですけど、こと戦役においては、まあ、攻撃力ベース防御無視攻撃よりこの 720% の物理ダメージっていうのがダメージソースとしてめちゃくちゃ重要になるので、まあ、それがこの追加攻撃に乗っかってこないってところが、まあ、めちゃくちゃ残念でしたね。これもし乗っかってればマジで戦役なんかの火力強いキャラクターになったんですが、さすがにそこまではさせてくれませんでしたね。まあ、とは言っても、まあ、混雑によってダメージ4倍になってて最大攻撃力の 200% のダメージで、さらにそこにチョコメちゃんの祝福で 1.5 倍で 300% 暴走が乗っかれば 600% で、そこにクリティカルが乗って、例えば物理回心ダメージ 300% のキャラクターだったら3倍で 1800% で、スキル2の方は敵の HP が 50% より低い場合ダメージが倍になるんで 3200% と
有防御無視攻撃が打てれば、まあ、攻撃力1000万の大鬼人だったらその32倍で3億2000万の防御無視攻撃を敵に連撃でぶつけることができるので、まあ、戦役の最終ステージなんかでも普通にダメージとしてはそこまでダメージが伸びれば大きいかなと、まあ、あとかぐや姫の奮起なんかも乗っけてさらにダメージ伸ばしたりと、はい、意外とバフなんか積めば戦役でもバカにならないダメージは作れるかなってとこで、まあ、この戦役の映像なんかも明日以降現実的な育成具合のサーバーでお届けしたいと思いますが、意外となんとかなる気もしてますね。実際の戦役の検証結果どうなのかもう少々お待ちください。はい、ということで、まあ、HP パーセンテージが 50% より低い場合のダメージ倍効果なんかもあってさらに火力上げていくことができるんですが、ちょっとじゃあこの大鬼神の敏捷地ベース防御無視攻撃と攻撃力ベース防御無視攻撃、他の副将ちゃんたちと比べてどのぐらい強いのか、まずは敏捷地ベース防御無視攻撃から見ていきましょう。はい、こちらがステータスベース防御無視攻撃ができる副将ちゃんたちのそのステータスベース防御無視ダメージ倍率を縦軸に取ったグラフになりますが、まずは全てのコンボがうまく噛み合った場合の赤山出そうとした場合の大鬼神の位置としてはこの位置、はい、スキル2でこの位置で、スキル1はもっと落ちてここですね。で、死亡時反撃の範囲に対する敏捷地ダメージに関してはもうかなり下の方ですね。はい、まあ、これ範囲攻撃なんで敵一体に対してはまあこんなもんということで、まあ敏捷地ベース防御無視攻撃に関しては実はそこまでめちゃくちゃ強いっていうような威力ではありません。ライバルで言うと例えば信長ちゃんなんかが今トップ走ってますし、毛利元就のスキル1がこの位置、お通のスキル1とか俵御前ちゃんとかのスキル2とかと同じぐらいっていう風に考えると結構強いんですけどね。まあ、上の方の子たちがおかしいだけでスキル2は悪くないですね。で、スキル1の方はちょっと弱いですね。リコーのスキル1ぐらい、まあ昔だったら全然強かったんですが、まあただ対応がないキャラクターにとっては十分これでも強いですよね、威力としては。はい、平常運転の範囲内でコンボがある程度噛み合った場合の黄色山出そうとし直してみると、はい、これ順位だいぶ落ちて、スキル2この位置、スキル1はこの位置という感じで、まあ大きい人自分でクリティカルをスキル補助で出すことができないので、クリティカルでないと一気に弱くなっちゃうっていうような性質もあります。はい、なんであんまり敏捷地ベース防御無視攻撃に関しては、まあ、この後平常運転の範囲内であまりコンボが噛み合わなかった場合の緑の山で見てみてもこの位置とこの位置という感じで、はい、全てのコンボがうまく噛み合わなかった場合の青い山で見てやっとこの位置という感じで、まあそこまで期待しない方がいいかなと思いますね。はい、じゃあ大鬼神の攻撃力ベース防御無視攻撃の方はどうか見ていきますか。はい、そうするとこちら急にどうした。はい、なんとスキル1ですね、大鬼神の。まあ、混雑10ターンという条件ありますが、なんと今までトップだった李氏のスキル2の攻撃力ベース防御無視攻撃の威力を若干ですが上に抜き去るというような結果となりました。もちろんこれ前段クリティカルの場合ですね。なんでちょっと格上相手だとガクッと落ちて、まあ、李氏に抜かれたりしますが、まあ、最大火力で言うと、まあ、李氏を超える火力を出すことが狙っていくことができるキャラクターということで、まあ、どんどん記録塗り替えてきますね。大鬼神のスキル2の方も、まあ、整合状態が残っていればですが追加の5回攻撃で、まあ、これだけ出せると、これも混雑10ターンの場合ですね。まあ、スキル2の方が10ターンは作りやすいですかね。はい、で、死亡時反撃の攻撃力ベース防御無視攻撃は順位を落としてこの位置と、まあ、これ範囲攻撃なんで仕方ないとして、はい、大鬼神敏捷地ベース防御無視攻撃の方は普通ぐらいで、攻撃力ベース防御無視攻撃の方がぶっ飛んでいるということで、まあ、それ2つ合わせて、さらに、はい、こちら防御無視攻撃ではなくて、ダメージパーセントですね。物理攻撃だったり、砲術攻撃なんかの値で全てのコンボがうまく噛み合った場合のダメージパーセントのランキング見てみると、大鬼神の MR アバカ、なんと、今まで最強だった呂布ちゃんに次ぐ、ちょっと負けますが、なかなか高い規模で第2位というような結果となり、3位以降ですね、大きく突き放してのダメージパーセントを出すことができており、ダメパー的にもめちゃくちゃ強いと。こちらスキル2においても上からちょっと降りていって、はい、第13位というようなダメージパーセントになっており、これクリティカルも補助なんかで超コメちゃんとかからもらえば、はい、順位としては一気にこちらも第2位と、まあ大足なんかをしのぐダメージパーセントを狙っていくことができるキャラクターに化けるということで、ダメパーも強いんですよね。大鬼神混雑で爆上がりするんで、はい、その上でのこの攻撃力ベース防御無視攻撃の威力と、先ほどの普通ぐらいの敏捷地ベース防御無視攻撃が乗っかるので、まあ、もう火力はめちゃくちゃ強いですね。もうダメージパーセントまで含めた総合値で言うとトップクラスと言ってもいいんじゃないかなっていうぐらい強いです。はい、まあ、ただしそれはコンボがうまく決まってクリティカルなんかの連撃になった場合で、大鬼神クリティカル出すのが難しいので、クリティカルが出ないと李氏1位から大きく落として、第5位がスキル1だったり、スキル2の方なんかはさらに落ちてこの位置と、はい、緑の山で相当し直してみると今度は逆に1位取ってますね。でスキル2も第7位と、ちょっと低めの位置安定してるのいいですね。まあ、これは混雑のおかげですね。で青い山で相当してみるとスキル1相変わらず高い位置で安定してますが、スキル2の方は、はい、0% になっちゃいますね。成功バフ剥がされちゃうとスキル2で攻撃力ベース防御無視攻撃出せないので火力なくなってしまうと。はい、でまあさっきから大鬼神のパッシブさんの死亡時反撃の威力が、まあ、どこで見ても弱いですが、これ短期に対しての火力でこの位置になっちゃってるんで、ちょっとじゃあ範囲に対する防御無視攻撃の威力相当していきますか。はい、そうするとこちらですね。スキル1が相変わらず範囲に対しても合計ダメージ出せるんですが、パッシブの3も敵範囲っていう意味では威力としては赤い山で相当した場合準トップクラスに伸びていくぐらいの威力が死亡時反撃
撃で出せると、だいぶ強いですねこの範囲攻撃。はい、ともえ御前ちゃんの範囲と同じぐらいなんで、だいぶ強いですねこれは。猛鬼人の死亡時反撃、攻撃力ベース防御虫攻撃が加わって、まあ、かなり化けたかなというような印象に変わりました。はい、黄色い山で相当し直してみるとこの位置と、ちょっと落ちて、はい、緑の山で相当し直してみてもこの位置、まあ、大体このぐらいの順位キープしてますね。はい、ただし混雑が切れてしまうとこの位置と、そんなに悪くはないですね。まあ、基本はスキル1のダメージに頼りながらやられてしまっても、範囲に対してはなかなかの影響力があるダメージを出せるキャラクターといったような印象でしょうか。で、最後に攻撃が終わった後、4ターンの間味方6名に生後雷光状態を付与することができて、臨床値かける3倍分の攻撃力ベース防御虫攻撃のカット機能を付与することができると、まあ、ちょっとした攻撃力ベース防御虫攻撃に対抗する手段も味方につけてあげることができるというようなキャラクターになってます。まあもう火力に関しては申し分ないぐらい強いんですが、まあ問題は残影しか耐久がないってとこですね。剥がされたら即終わるんで、まあ終わった場合には最後っぺの反撃を死亡時反撃でやってってパーティーに貢献するっていうような位置づけですかね。まあ今生後バフなんか簡単に剥がせるんでかなり脆いです正直。パッシブスキル見ていきますが、まずは HP パーセンテージ、攻撃パーセンテージ、平凡な値で、大きい陣臨床値ですね。はい、虹の頃からだいぶ強くなりましたね。レベルかけ360パッシブで得られて、はい、この値は上から見ていってこの位置と、トップランクの臨床値の値を持ってるキャラクター。はい、で二次化してパッシブの4で体力パッシブがつくようになって、はい、少し耐久上がりましたねこれで。はい、この値も上からざっと見ていってちょっと落ちますが、この位置と、まあ、MR 基準の値は満たしていてなかなか強いと。はい、で大きい陣防御貫通に関しては固定値で1000と1000ということで、まあ、MR キャラクターでよくあるレベル依存のタイプの防御貫通は持っておらず、まあ、レベルが低いうちはいいんですが、レベルが高くなるほどレベル依存タイプのものを持ってるキャラクターに比べると貫通弱くなっちゃうんで、まあもうレベル100超えられちゃうと抜かれちゃいますからね1000だと。まあちょっと明日現実的な育成具合のサーバーでレベル150以上のデッキで大きい陣使いますが、はい、そこら辺も意識しながらダメージ見てもらえると嬉しいかなと思います。はい、で今回 MR 暴かしてなぜか命中がレベルかける400つく形になりましたが、いやここ会心の方がちょっと欲しかったですね正直。大きい陣クリティカル出るだけで火力爆上がりするんで、はい、まあ命中入れたのはおそらく戦役でも使えるキャラクターってことを運営さんが小耳に挟んでのことだと思いますが、スキルに必中あるんでね戦役は。いや会心入れて欲しかった。で回避がレベルかける380上がり、まあ生後残影とかなり相性がいい形になりますね。値としてはこの位置ということで、生後残影に入るキャラクターの中ではトリスタンの次に高い回避値を持ったキャラクター。はい、下見ていくとあとは、まあ、毛利元就なんかがここら辺にいますが、はい、意外と残影キャラクターで回避持ちの MR キャラクターっていうのは少なかったりするんですね。はい、かなり余計にパラメータ振ったような副将になりますね。であとは神髄共鳴スキルが知力値と攻撃力ベース防御虫攻撃に対して臨床値の2倍だとか3倍とか、まあ、固定値でカットするタイプの、はい、こちらも残念な神髄共鳴のカット性能ということで、まあ耐久が本当に心配ですね。はい、とつでいかがだったでしょうか。まあもう火力面の方は申し分なく上がった反面、耐久の方は、まあ、虹の頃から少しだけ上がったっていうような程度に収まり、まあ、今の生後バフ剥がしが楽勝にできる環境では明日対人戦の映像も流しますが、余裕で剥がされて殴られて落ちてしまうっていうような結末になってしまうのかなっていうところで、まあ、ただ大鬼神の場合は戦役もボスもめちゃくちゃ強いキャラクターなんで、まあ、特に序盤ですね、大鬼神でガンガン進めていってしまってレベル上げながらレベル差マウントをそのサバの中で取ってしまって立ち回るっていうような戦い方も実際にランゼロサバなんかでやられてるプレイヤーさんいて、 MR アバカする前の大鬼神ですらこっちの MR デッキだいぶ苦戦したんで、そういった戦略は可能ですよね大鬼神で。はい、そういったところも含めてこの後分析動画後編で、まあ、対人戦だけでなく戦役やボス戦、城戦なんかも含めた総合評価で東洋ライン突破してるかどうかの判断やっていきたいと思いますので、後編動画までしばらく時間がありますので、まあ、この大鬼神について追加で調査してほしいことや質問なんかがあればコメント欄に書いていただければ、間に合えば後編の動画で回答していきますので、はい、どしどしコメントの方もよろしくお願いいたします。あとグッドボタンを押してもらえると、それを横目にテンション上げて動画収録することができますので、グッドボタンの方もよろしくお願いいたします。はい、それでは。